なわけで、今回はスマブラ SP のゼルダ解説をしていきたいと思います。立ち回りやらコンボやら、撃墜タクやらね、いろいろ言っていきます。まあ、僕はあんまり上手くないんで、あんまり期待はしないでください。なんなら他の人の解説を見た方がいいと思います。はい、てなわけでやっていきます。でまずコンボだね。コンボ、とりあえず簡単なのが上強空炎とかね。まあ、キャラによっては上強3回で空炎とかありますね。まあ、結構ほとんどはみんなずらしてくるんで、この上強3回とか当たんないですけど、まあ、ドンキーとかは当たるかもしれないですね、でかいキャラはね。まあ、トゥーンリンクとかそのちっちゃいキャラは2回でいいと思います。2回した後に空炎、上強空炎、これで 30% 近く稼げるんで、これめちゃくちゃ強いですね。まあ、一つ言っておきますけど、ゼルダ様に愛があれば、フリーキャラはいません。もうゼルダ様を信じろ。次はね、下投げ空前。下投げ空前で、33.6% だね。これ結構難しいですよね。意外と。33.6% ね。まあ、下投げした後にジャンプして空前ね。だからスティックを入力する必要はないです。まあ、相手とかね、ずらしとかしてきたらスティックを入力してそれに合わせる必要があるんですけど、基本はジャンプして空前空後をすれば当たります。はい、あとは、これキャラによってはね、かくんないんですけど、空N落とし、下強を下投げ空前っていうのがあるんだけど、これトゥンリンクに当たんないね。当たってもこれコンボカウンターが回ってないんで、これ確定じゃないですね。まあ、ドンキーとか、ガノンとかには当たります。でこれちっちゃいキャラに対しては下強下投げ空前、これで 40% 稼ぎます。下投げ、空前は 33.6% に対して、下強下投げ空前は 40.2%、 かなり高いよね。これもね、まあ、よくわかんないコンボなんだけど、いや本当にあるかわかんないけどさ、空下下強下投げ空前、これ多分かくってませんね。でもこれ決まれば 59.4%、まあ、60% ですね、約、稼ぐことができるんで、これもおすすめですね。で次撃墜択だね。撃墜択は、とりあえず空下本当たり空前、空下空前、これはかくってるんでね、結構使えます。で空下空前はね、結構ガードされちゃうことがあるんで、タイミングずらして2段ジャンプするなり、なんかフェイントね、なんか適当に入れるなりしてずらしましょう。多分トゥンリンクなら 70% ぐらい飛ぶと思います。飛びますね、全然飛びますね。次、70% 前後ぐらいから、ガーキャンフローですね。これも強いです。これはガーキャンした後にフロールをするだけですね。スティックは上に倒したままです。なんか変な入力しちゃうとなんか右とかに行っちゃうんで、このフロール撃墜ができなくなりますね。あとは、90% ぐらいかな、崖際での、横強っすね。横強で根元で当てるとあんま飛ばないんですけど、これ先端で当てるとかなり飛びます。樋口勝ったね。あとはまあとりあえず崖展開になったらファントムを置いて、これなんかジャンプ復帰に対して下気を合わせてファントムで撃墜とかね。で次、空下空前をさっきやったんですけど、空下空前結構難しいよって人は 90% 前後から、空下空炎、これもつながりますね。で次、下強空前、これはパーセントが高すぎると当たんないっすね。60% ぐらいから隠れますね。コンボカウンター回ってるんで全然当たんねえ。で次の、撃墜択は、空N 一段空前、まあ、こういうちっちゃいキャラに対してはね、かなり当てづらいんですけど、当たらないことはないです。これ 70% ぐらいかな、 70-80% ぐらいから狙うのがいいと思います。もうジャンプ2段ジャンプとかしてフェイントかまして
グーエの一段クーマやね。で、次ですね。次のやつはあんま使う機会ないんで、あんまおすすめできないんですけど、この崖際で、クーエの一段。クーエの一段クーしたね。結構ファルコンとかみたいに、機動力が高いわけじゃないんで、結構難しいです、これ。クエの一段ね。クエの一段クエした。で、最後ですね、立ち回りですね。どう立ち回るのっていう。まあ、これ僕のあれやり方なんですけど、とりあえず、飛び道具キャラ、リヒターとか、サムスとか、ヒュンリンクとかは、ダッシュガードで、飛び道具をさばいちゃっていいと思います。ダッシュガードとかして、なんだろう。ジャスガー。ダッシュガードからのジャスガー。で、距離を詰めて、なんか、コンボとか、上強クイーンとか、やっていくのがいいと思います。まあ、サムスとかはね、チャージショットが結構強いんで、まあ、それこそ、そのネイルの愛ですね。ネイルの愛で、跳ね返して、まあ、激戦をするっていうのもありだと思います。ちっちゃいキャラ、ピカチュウとかピチュウとか、今ここにいるトゥーンリンクとかはかなりちっちゃいんで、コンボとかね、当てづらいんですよね。上強クーエンとかね。当てづらいんで、とりあえず様子見ですね。ファントム置いたりして、様子見しながら戦うのがいいと思います。で、あと小さいキャラに対してはちょっと密着されたら、まあ、これあんま、あんま言いたくないんだけど、このネイルの愛ですね。ネイルの愛がめちゃくちゃ強いんで、これ近づかれたら、接近されたら、これ、ネイルの愛とか擦ればいいと思います。で、ヤングリンク、トゥーンリンクはね、飛び道具の回転率が高いんで、なんかダッシュガードでね、結構さばききれない時があるんですよね。さばききれない時はもうほんとネイルの愛です。さっき言ったように。ネイルの愛を使ってちょっと隙を突くみたいな感じでいいと思います。次はあれですね、足が速い奴ら、キャプテンファルコンとか、シークとか、リトルマックに対してどう立ち回るのっていう。もうひたすらなんかダッシュ近づいてコンボを入れようとするんで、これもネイルの愛ですね。足が速いキャラってなんか掴み指導のコンボが多いんで、掴ませないようにしましょう。まあ、ここも読み合いですね。まあ、ネイル連打してたら、後付け狩られて掴まれちゃうっていう可能性もあるんで、撃墜択でもう一個あったんですけど、絶対メテオ行ってください。ゼルダは地上戦が、崖が強いキャラなんで、あんま行きたくないっていう人もいると思うんだけど、優秀な空車とね、復帰力があるんで、ガンガン行きましょう。まあ、本当崖行くのやだよって人は、このファントムここに置いて、横スマーとか、下スマーとかして、圧をかけるのもいいと思います。まあ、そこは、好みでやってください。僕は基本的に、メテオに行きます。メテオ楽しいよね。次は重力に対してだね。基本的にガノンとか、ドンキに対しては待ち行動がいいですね。奴ら、飛び道具持ってないんでね。で、キンクルとかは、大砲とか、王冠とか優秀なね、飛び道具持ってるんで、まあ、それこそネイルの愛。で、僕が結構使うのはファントムこの辺に置いてダッシュ側で攻めるっていう戦法ですね。で、これが最後になるかな。最後になると思うんだけど、喧嘩ですね。武器持ってるキャラですね。まあ、例えば、ルキナーとか、マルスーとか、ロイーとか、喧嘩ですね。そいつらに対しては、これはもう完全に、もうファントムとか、もうネイルの愛とか、もうバンバン使ってください。はい。殴り合うのは結構リスクなんでね。相手武器持ってるわけですから。こっちは素手だからね、素手。こっち素手なんで、武器持ってる相手には、ちょっと、様子見ながら、戦っていく方がいいと思います。剣キャラとかに対しては、肉弾戦ゼルダは結構きつかったですね。結構きついです。はい。まあ、とりあえず、ファントムとか、ネイルとかを使っていきましょう。まあ、VIP 入ってからもこんな感じでいいと思いますね。ネイルの愛とかも、ブッパとかでいいと思います。まあね、対戦相手の人をちょっと不快にさせる、かもしんないんだけど。まあ、それでいいと思います。まあ、スマブラのね、ゼルダを嫌いになっても、原作は嫌いにならないでください。原作に罪はないんで。あと、ゼルダを楽しんで、やってね。やってない人はまだやってね。最後まで、ご視聴いただき、本当にありがとうございました。
では、次回の動画配信でお会いしましょう。いやではまた今度です。したっけ。